ニュアンスで塗ってます。めっちゃくしゃみ出そう。ニュンあーいきたいと思います。ニュンさよなら。ゴムの間にこうちょうどリボンが挟まるので、それだけで髪の毛が止まるっていう。ニュンがおすすめです。ニュンあーこうやって外巻きがいいからごめんなさい。なんですけどストライプにしました。よいしょ。